そうね。おじぎしょ。おじぎしょ。これ見て、ここに書いてる。おじぎしょって。お辞儀させよったね。あ、ほんとや。捕まえたね。じゃあ入れようか。入った。で、入らなかった。仲間に。じゃあ桜公園にレッツゴー。一番何ある？何も遊ばんの？やっと雨が止んだので久しぶりのお外遊びです。見て。バタ捕まえた？待ってよ。どこ？これでかっ。めっちゃでかくない？でかっ。これは車バットもどっちだから。これはでかい。車バットよりは小さいけど。すげえ。もう一回鳴らそうか？やだ。やだ。すごい、ハグ止めて、ゆらゆら。